おはようございます。1日飛ばして6月2日水曜日朝の8時を迎えました。河原部ニュースのお時間です。ちょっと方向性を変えて本日は私が読んだ記事をいくつか紹介してみます。タイプスクリプトや JS のテストフレームワーク、ジェストがバージョンアップしました。いろいろ変わってるようなので、載せ替え時には注意が必要です。ハーバード大学から JS などの講座日本語訳が無償公開されました。今月から動画の日本語字幕の翻訳も始まるようです。クイックという新しい通信プロトコルが標準化されました。本日はこんな感じ。続いて本日の一口の内はこちら。破壊的、破壊的変更、破壊的メンショットなど、割と耳にすることが多い言葉です。これは実行するとこれまでと異なる結果になったり、元々の状態が失われるようなことを指します。意外とポイントになってくる言葉なので、しっかり押さえましょう。最後に今日のラッキーアイテム、冷製パスタ。スープパスタとかパスタサラダ、美味しいですよね。今日のランチに迷っている方、美味しいパスタがあなたを素敵な一日に導いてくれるかもしれません。それでは良い一日をお過ごしください。いってらっしゃい。